OK。うわちょっと時間かかっちゃったな今日はよし、じゃあ今から遊ぶぞ。これで何ができるのか。エビも始めました。出てきた出てきた。うわ、風がすごい、あそこわさわさすごい、ほら風が。あ、ごめん。うわ、めっちゃ跳ねてる。大変。なんともう一つのこれやりすぎちゃうのこれどうなんこれ買いすぎやない、どう考えても。まあいいな。2人分の量ちゃうな。4人分のようだよ。ちょっと飛んでいいんだよ。そうだな。このブロッコリーを入れるやんか。どうこれ。どうこれ。なんか謎のレイアウト。森の中にあるとこ。これやってみよう。ありがとう。これなんかかわいそうやな。後で聞いてダメだ。この頭は残してる。
食べんかったな。魚の方がよっぽど